離脱したことは本当に悔しかったですけど、戻って後輩になりつれて打席も立たせてもらいましたし、自分なりの打撃ができているんじゃないかなと思いました。札幌で打てたことが本当に一番嬉しかったですし、皆さんの前で打てたことが自分にとってとても大きかったので嬉しかったです。自分としてはやることは変わらないと思っているので、チームのために何ができるかを考えて本当に一球一球全力でやっていきたいと思います。ちょっと離れて一軍を戻ってきた時、しっかりスイングできるようになってきてるなっていうのは、感じてて、長打もね、ホームラン以外にもやっぱり出てるし、その辺ではスイングを自分のタイミングでしっかりできるようになってるなっていうのを感じてます。打ち方、構えとかも多少その、僕も話しながらトップの位置だったりっていうのは工夫して、少しもっともっとバットが出やすい位置にっていうのは変えてますけど、石が打つのは少し下の方で7番とか相手にやられるようなバッターになると本当に7番で重要なところなので、そうすると相手にももっともっとプレッシャーかけられるし、うちの打線にとってもなくてはならないので7番になってくれるんじゃないかなと思うので、その辺ももう少しレベルアップというか、期待しています。